箸取れ。おお、すげえ。いや、綺麗だこれ。あ、吹かないバージョン。ああ、そう。かもちゃんが。こっち来るし、さっきまでこう来てなかった。あちゃちゃ、あちゃあちゃ。暑いぞ。暑いぞ。足がない。うん？足が。お酒大丈夫なの？全然。あんま飲みすぎないで。で、美味しかった？どうだろう。ちょっと辛口。ただ単に普通の。あ、危ない危ない。危ない危ない。気をつけてよ。いやいや、カメラ向いてね。カメラ向いてない。お酒大丈夫なの？全然。あんま飲みすぎないで。で、美味しかった？どうだろう。ちょっと辛口。ただ単に普通の。カイドやってる？うん、やってるよ。もう、寝るときに取り替えようかな。だいたい一つにだって一つじゃん。うん。なのに二つ入れた。カイド温まった。もう冷めて。一時で、これすぐ冷めちゃうね、やっぱりね、寒いから。寒いやろな。うわぁ、眠いの。おお、すげえ。いや、綺麗だこれ。あ、吹かないバージョン。ああ、そう。何座ってんの？浮いてるってよ。
浮いてる。何みんなの輪に入れなくて浮いてるってやつ？いや、そうあ、違うのか。近い。普通に浮いてる。ふーちゃんがみんなの中に入れないわけないじゃん。強引に入ってくれるな。うやーって。私は何だと思ったんだ。